どんな物理学でもどんな心理学でも計算できるものとできないものがある。フラッシュメモリーなんかじゃ足りない。うまく圧縮してくれますか。限定知りたいのはそこじゃない。これは何なんでしょうか。ここで一つの見解を出そう。時間が解決してくれるなんて便利な言葉なんだろう。その解決で結局は何。謎は上の ABC 吐きれば投げ捨て、ただ楽しい捨てれば投げいて、そろそろ単純な毎日をやめにしよう。ダウンロード配信に支えた音楽のように残すものが形答えてく。クラフのサイズに預けられたら次の世代に共有できるかな。なんだろう、答えは案外簡単なんだね。